れ、玉空様からまた皆様の面倒を見るようにと託されました。どうやら恩人様たちとは深い縁があるようです。天博士がイーチェン各社に最高の部屋を用意しております。どういたしまして。次にまた玉空様にお会いしたとき、私の美言をいくつか言ってくだされば慰めになります。働く運命には慣れていますので。記者の看板を見た途端、睡魔が押し寄せてきたよ。今回は違うってば。気をしっかり引き締めて、いざという時に逃げられるよう周りを観察してたの。さっきだってあの玉空様がしかめ面をした瞬間、隣の兵士たちが飛びかかってきて、うちらを大物と交渉するのってモンスター退治よりも疲れるんだね。あ、別に玉空様の悪口を言ってるわけじゃなく、ご安心ください。私は告げ口をするような人ではありませんので。ですが部下として仕える人のために弁明させてください。ラフの至るところに危機が潜んでいる今、天白氏を率いて泉州の関門を背負っていらっしゃる玉空様が警戒を強めるのは当然の義務。プライベートな場所でしたら、あの老大臣もそう堅苦しく接することはなかったでしょう。あの老大臣は昔、泉州の雲気軍飛行士の中でも傑物であったそうです。炎のような性格と一流の腕前を持ち、冗談もお好きだったとか。ただ年月が経ち、凄腕の飛行士はその短気な性格を抑え、一師を率いることになった。すべての面倒ごとを完璧に片付ける方になったのです。ほら、今こうやって私が皆さんを各社に招き、快適に過ごせるよう手配したのも玉空様の命でしょ。先週はおもてなしの礼を欠いてはいません。そういえば玉空様はこうもおっしゃっていました。好きなものや食べたいものがあれば直接オーナーさんに言ってくれていいと。すべて天白氏のつけに回しますので。やった！先週に来て聞いた言葉の中で一番嬉しい！コホン！ここまで熱くもてなされるなんて、その好意に甘えてちゃんと楽しまないと逆に失礼なんじゃないかな。いや、俺たちは依頼に専念しよう。前回玉空舵取りが俺たちの介入を拒んでいたのは、カフカの居場所に心当たりがあるからなんじゃないか。ご明察。犯人はとても賢い。周波数バンドを暗号化する以外にも通信時間を程よく調整し、ですがそれでも大牧師に尻尾をつかまれた。座標はここにある。どうするかは君たちが決めるといいわ。全く異なる目的を持っているように見えても、軍政はやがてその軌道を交差させるものよ。ではさようなら。彼女の言葉に惑わされてはいけません。おそらく何らかの装置が動作している音かと。この手がかりさえあれば今の状況もって何も変わらない
よね。美月様、確かに一般の方にとってはありきたりかもしれません。ですが設備のメンテナンスを担当する構造士であれば話は変わってきます。彼らにとって機械が動作する音は曲の旋律のようにどれも異なるのです。そこで将軍様が職人を呼んで判別させました。その結果、カフカの後ろで響いていたのは海水口の造船施設だと。皆様、今はどうかゆっくりお休みください。準備が整い次第賊を捕まえに行きましょう。その時はぜひ皆様の腕前をお見せしてくださいね。今は少し休憩しよう。性格ハンターのカフカを追撃するのは。そうだ、列車に無事を報告しよっか。特に炭鉱に今何してるのか聞いてみよう。そんでこっちはめっちゃ楽しいよって伝えるの。30分もそこでぼーっとしてるけど、そんなに不安なのかしら。珍しいわね。あの子たちが心配なんでしょ。でもベルトもいるし安心していいと思うわよ。うん。姫子さん、性格ハンターの遠距離通信を保存していたと思うが、見せてもらえるか。もちろん。それに時間における45時間前、一つの性格がラフで不慮の災難でね。はあ、性格ハンター、何を企んでいる。先週同盟は俺たちとは違う。遵守に目をつけられたら、お前たちはもうハンターではなく獲物となり。言いたいことがあるのならはっきり言いなさい、カフカ。簡単に言えば、その性格は私たちと無関係なのに。待った。彼を知っているの？泉州は危険だ。この者は、この者は、こいつが泉州にいる限り、みんな、ベルトさんや美月、そして彼女、全員が危ない。しかし、彼は、炭鉱が、逃げようとしているものに関係しているのね。あいつらを放っておくわけにはいかない。だが、俺が背負っている荷に皆を巻き込むわけには。誰だって重荷の一つや二つ背負っているわ。美月ちゃんを見てごらんなさい。何も覚えていなくても肩に重くのしかかってる。私たちは見えない運命の道を歩んでるの。見たもの、聞いたもの、開拓したもの、これらすべてが背負うべき荷であり、進む力なのよ。あれこれ考えすぎるのはやめましょう、炭鉱。ルールによれば、列車が停車するのは標準日で7日間。その間、乗客は自由に自分の時間を分配できるわ。列車はパムと私がいれば十分だから。
やりたいことがあるならやっておきなさい。後になって悔しがるよりマシよ。それにことを済ませたらまた列車に戻ってみんなと一緒に旅をする。そうでしょ。タンコ、予定を変更して列車を降りるつもりか。そっか、ならば行ってくるがよい。列車から降りたら次の発車時間までに戻るよう注意するんじゃぞ。ついでにお土産を持って帰ってきてくれてもいいからな。送信失敗。ネットワークが制限されているようだが、一部の機能は正常に働いている。どういうことだ。俺が離れた時と何も変わっていない。記憶の中のこれで万全だ。後悔しても遅い。やっ、俺が離れた時と何も変わっていない。記憶の中のラフ。暗闇の他に残るはここだけか。運気軍の鎧の葉、運気軍と衝突が起きた。ちゃんとおとなしくしててね。人助けはプロに任せてちょうだい。挨拶のために頑張っているというのにおとなしくしているわけにもいかないだろう。下手に動くな。生死虚実、一同天元家、超無一角。ボコボコにするよ。帰ってみよう。ご正義を。僕だ。亡者再臨。これなら遠慮不要だね。さあ、やっ、選ぶぶし。思い知らせてあげる。帰ってよ。騒ぎを起こしたくはない。た、
無事でよかった。あたしは運気軍の師匠。先週妖精から派遣されてきたばかりなの。おとなしくしててねって言ったのに、あんた刃物が見えなかったの？怪我でもしたらどうするつもり？あのまま僕がじっとしていたら、君が傷つくことになっていた。は？もともと運気軍はあんたたちを守るための存在だよ。さあ、この辺りはもう戒厳令が敷かれてる。私もちょうど一般人を避難させてるところなの。ついてきて。安全なところまで案内するから。そういえばなかなかの運気喪失だったね。どこの隊？そっか、じゃああんたも一般人だね。ならついてきて。お嬢さん、先週で何があったんだい？今まで行商してきて聖査会がこんな風になったのを初めて見たが。それは言えない。というより私は一般人の救助を命じられただけだから正直知らないんだ。とにかくついてきて。それからそっちの無口な人、あんた名前は？登録する必要があるんだけど、空欄ってわけにはいかないでしょ。俺はタンコ。ここには旅行で来ていて、これから友人たちと合流する予定なんだ。ダメダメ、こんな状況じゃ聖査会には誰もいないって。あんたの友人たちも無事ならきっと今頃安全なところにいるはずよ。心配せず私についてきて。目的地に着けばきっと会えるから。僕の名前は聞かなくていいのかい？さっきの戦いで自己紹介したでしょ。ラセツね、ちゃんと覚えてるわよ。それじゃあ出発よ。ちゃんとついてきなさいよ。運気軍師匠がみんなの身の安全を保証するから。後で二人とも紙に名前を書いてくれないかな。あんまり字を知らなくてさ、書き間違えたらいけないし。送信失敗？どういうこと？長距離通信技術はまだ未熟だ。正確に信号を妨害されているのかもしれない。いやでも他の機能はまだちゃんと使えるよ。ならば誰かが細工をしたんだろう。カフカがいる以上、あの性格ハンターのハッカーお嬢さんの仕業かもしれない。昔はイーテン各社じゃなかったのよ。あら、来ましたか。ご冗談を。性格ハンターを捕まえて手柄を立てようと、そう意気込んでいるように見えませんか。私海星港は構造士の管理下にあるため、許可が出るまで少々時間がかかります。ですのでついでに現状を聞いてきました。龍雲私と同じく海星港の球技も止まり、関所の警備が手薄な状態です。運気軍は全員性格の件で他を顧みる余裕がありません。中は化け物が横行し人の気配がない。確かに後を隠すにはぴったりです。つまり助っ人もサポートもなしに大量のモンスターを退治して、カンパニーに天文学的数字の懸賞金をかけられた性格ハンターを捕まえなきゃいけないってわけだよね。適当に言っただけだから細かいこと気にしないで。助っ人がいないかといえばそうでもありません。さあさあ皆様、準備が済みましたら出発しますよ。恩人様、出発。私が連れてまいりました助っ人をご紹介します。
カフカを追跡するのは重大な任務。もし逃がしたとなれば、天白市では負えないほどの責任を取ることになります。ですからこの少ないメンバーでも追えるように、構造士から追跡に長けたこの子を借りてきました。きっと役に立ちますよ。何この子、かわいい。うん。で、どう役に立つの？カフカを見つけたら噛みついて離さないとか？ええ、似たようなものです。この子は構造士が我々古族の五感をバイオミメティクスして作った隊長。その鋭敏さは私たち以上とも言えます。足跡も匂いも一度特徴を覚えれば、ターゲットの痕跡を捉え最後まで追跡することができます。わずかでもカフカの痕跡を見つければ、いくらうまく隠れようとも隊長からは逃げられません。ただ正式な捜索を始める前に、少しばかりこの子をしつける必要があります。まずはどの匂いを追跡するか。そうですね、このキラキラした痕跡をたどって天雲を探し出せばいいってことだよね。天雲ったら、こんな肝心な時にかくれんぼを始めるなんて。痕跡が消えた？隊長ちゃん、壊れちゃったのかな？ふむふむ、港周辺は風が強くて匂いを追うのが難しい。美少女とワンちゃんの間でビビッと気持ちが通じたんだよ。周囲の環境を利用して痕跡を隠したか。天白市のお嬢さんは俺らを試そうとしているみたいだ。それか周りの人に聞いてみよっか。人の通りも多いし、天雲を見た人もいると思うよ。これだってある種の情報収集だし。ずっ、お客様、このようなタイミングで静止閣へいらし、ここは質屋。先ほどここを通って屋台の方に運気軍の一斉捜査が。お客様、このような聞きたいんだけど。ここは質屋、首が回らなくなった。先ほどここ運気軍の一斉捜査。ここにいたんですけど。見つかっちゃいましたか。このように隊長がいれば追跡も簡単になります。海星港でカフカの痕跡を見つけたら、すぐにこの子を起動してください。絶対に逃がしはしませんので。
バクマキー、レンコン餅、いかがですか？海星港が止まる日が来るなんて。聖画は夜ごと天を回りて、銀雲は流水のごとく響く。ラフの内と外は全て精査を頼って行き来しています。海星港の製造ラインが止まれば、泉州全ての航路も一時休止するしかありません。ゲンは全然泉州のことを心配してないみたいだね。それはありません。商売をする者、喜怒哀楽は顔に映さずと言うじゃありませんか。あと先に言っておきますが、もしカフカを見つけたら好きなだけ暴れていただいて結構です。ただし私には期待しないでください。私はか弱い女子、ブルブルと震えることしかできませんので。皆様の腕なら魔音の実を相手にしようとも引けを取りませんが、私はただの文職。もしもカフカが暴れでもしたら、古族は先秋人ほど長生きできないとはいえ、あと数百年は穏やかに生きたいのです。だからどうか勘弁してください。皆様を連れて聖茶会を案内するというのがあのお方のご命令でした。普段の私のお仕事と何ら変わりありません。ですが、戦いは私の専門外です。命を張るつもりもありません。最大限の誠意を示すために隊長を借りてきたまで。今度玉空に会ったら全部チクってやるから。心配しないでくれ。テユンさんを困らせるようなことはしない。カフカに遭遇した時、その確保と戦闘は俺たちに任せてくれていい。道案内感謝する。隊長が追跡を始めるには手がかりが必要です。カフカが本当に海星港にいるなら、何かしら痕跡を残しているはず。分かれて探しましょう。文字通り隅から隅まで。運気軍の武器ですね。何か鋭いもので切断されたようです。あの悪女がやったに違いないよね。長くて切れ味の鋭そうな刃物を持ってた。雲高き月昇り、千の席にとらわれし身、星のいかだ幾度往来せども会うことかなわず。共感覚ビーコンで字は読めるけど、恋心を伝える詩の恋心？やっぱ元の位置に戻したか。はいはい、わかったよ。あっちに行ってみよう。手榴弾？あ、何かついてる。これって口紅？迷子ちゃんへの小さな、あの女うちらを挑発してるみたい。
おかしい、無駄な動きを。特別な匂いがするって隊長ちゃんが言ってるみたい。どちらへ行かれる気ですか？当面の急務は。これうちも知ってる。ホーム用探索機の広告だよね。あちこちにスターピースカンパニーの広告。愉快な反撃の時間です。おやすみ。挨拶。ガードから離れろ。いい？イエス！特別な匂いがするって大地。これは造成感触に誰かがこれをつ。これだけ手がかりを集めればカフカを追跡できるはずだ。ええ、早速隊長を起動して手がかりに残された匂いを嗅がせましょう。めんどくさい。蝶と共に散れ、スターレイファントム。ガードから離れる。ご推おや殲滅開始。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。ほんの気持ちよ。気にしないで。ふん、おやすみ。愉快な反撃の時間です。お薬の時間よ。ほんの気持ちよ。気にしないで。蝶と共に散れ、スターレインファントム。ガードから離れる。役を抜き隠れろ。まだ立ち上がりますか？へぇ、へぇ、兵器か。ガードから離れる。解散する意識。ガードから離れる。殲滅開始。次。ベレシコ。当然の避難劇。大丈夫。おやすみ。いい？いや。はっ。蝶と共に散れ。スターレインファントム。おや。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。次。おや、はい、新石であり。おや、お薬の時間よ。ほんの気持ちよ。気にしないで。次。面倒なことに。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。蝶と共に散れ、スターレインファントム。これだけ手がかりを集めればカフカを追跡できるはずだ。ええ、早速隊長を起動して手がかりに残された匂いを嗅がせましょう。はっ、
しよう。次、はっ、蝶と共に散れ、スターレイファントム。これだけ手がかりを集めればカフカを追跡できるはずだ。ええ、早速隊長を起動して手がか、怪しそうな手がかりはこれで全てのようだ。しかし本当にカフカの痕跡なのだろうか。この量から見てうちらをからかってるんじゃない？あのわざとらしい顔でゆっくりと捕まえてごらんって言ってるのが目に浮かぶよ。スターピースカンパニーがあれほどの賞金をかけても捕まえられない重罪人ですもの。逆にこちらが狙われているかもしれません。さあ急ぎましょう。私たちは着実に彼女に近づいてるはずです。また箱に手の跡が。迷宮をさまよう子ネズミ。うちらで遊んでるみたい。ムカつくな。おや？捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。おやすみ。やおや、見事な手術だったわね。薬品はいくらあっても足りないわ。
持ちよ。気にしないで。蝶と共に散れ、スターレインファントム。お薬の時間よ。気をつけて。見事な手術だったわね。無駄足じゃなかったよね。獲物の痕跡が急に消えたら、カリウドは気をつけなさい。狩る側と狩られる側の立場が逆転する兆しだから。カフカ！この運気軍たちは魔音の実に落ちていません。あなた、彼らに何を？ほんの少し暗示をかけて私のお話を聞いてもらっただけよ。これに関しては君が一番詳しいわよね。ここは良くないわ。大木様が来るには道が長すぎます。それに私にとってもよろしくない。この先で待ってるわね。鬱陶しいわね。ガールから離れる。敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。この式、おや、おやすみ。勇気を出さなきゃ。隠れろ。おお、あの女を逃がしちゃダメだよ。なのか、落ち着け。
と共に散れ、スターレインファントム。助けてスワローグ。おや、ベレシコ、平気よベレシコ。殲滅開始。捕獲マーク起動、愉快な反撃の時間です。はっ、いや、おや、大丈夫。ガールから離れる。ほんの気持ちよ、気にしないで。平気よ。ガールから離れる。おやすみ。隠れろ。助けてスワローグ。平気か。大丈夫。ベレシコ、次、蝶と共に散れ、スターレインファントム。無駄足じゃなかったよね。あと少し、みんな急がば回れよ。くっ、ここ全然通れそうにないよ。どうにかしてカフカを止めないと。大丈夫です、ベルトコンベアを迂回すればいけます。you
ようこそ列車の皆さん、私を捕まえに来たのよね。最後のカードを切ったらどうだ、カフカ。俺たちがここに来たのも全てお前の計画のうちなんだろ。計画ではなく未来よ。無数の未来の可能性に干渉して最良の未来を現実に変えてるの。私たちを過大評価しないで、ベルト。
性格ハンターも運命の奴隷に過ぎない。最良の未来？それって誰にとっての未来？あんたが他人のことを考えてるとは思えないけど。全宇宙のって言ったら信じるかしら。もちろん私にとってのだけど。俺たちがラフの将軍のもとまで案内しよう。自分が無罪だというのなら彼に弁明するといい。判決は彼が下す。それはお断りするわ。他人の歩調に合わせるなんて大嫌いだもの。そろそろ時間ね。さあかかってきなさい。さもないと間に合わなくなる。面倒くさいやつ。焦らないで。敵データ収集完了。捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。ちゃんと立てる。はい。おや、お注射の時間よ。よそ見はダメ。準備はいい？間に合ったよ。ほんの気持ちよ。気にしないで。ありがとう。支援開始いたします。楽にしてあげる。今日と共に散れ、スターレイファントム。おや、気をつけて。さようなら。悪い子ね。おやすみ。うっとうしいわね。いや一緒にどう？面倒なことに。ガールから離れろ。怖くない。助けてスワローグ。勇気を出さなきゃ。はい。お薬の時間よ。間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。ありがとうクラーラ。忘れません。焦らないで。ちゃんと立てる。楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。気をつけて。さようなら。苦しき。お注射の時間よ。ありがとう。しつこい。クラーラ、忘れません。ガールから離れる。よそ見はダメ。準備は平気よ。隠れろ。鬱陶しいわね。足元に気をつけて。ガールから離れる。やっと来たのね。取るに足らない。お前の一挙一動はすでに砲丸の中。諦めなさい。大牧師不言、これより重罪人は私が引き受ける。列車の皆さん、はじめまして。いえ、すでに我が予見の中で会っていたと言うべきかしら。この身は、先週六音が一人、大牧師の大牧、不言。遠方より訪れし客人を、美酒で迎えたくはあるけれど、天、地、人、三元がその位にあらず、遺憾にも後回しにするしかない状況。早速要件といきましょう。何言ってるかわかる？
私の話し方に文句があるのなら直接言っていただけるかしら。俺たちはケイゲン将軍の依頼で性格ハンターを捕まえに来た。大木殿の助力には感謝する。だがこいつは俺たちが将軍に送り届けなければならない。いいえ、ここに将軍からの文があるわ。あの女と一緒にいなくていいってこと？将軍様っていい人だね。わかった。だが将軍はこちらに情報を共有すると約束した。カフカが吐いた一言一句を俺たちも知る権利がある。は？あいつ面倒な約束ばかりして。手間をかけないことは約束する。審問を傍聴するだけだ。木に望み変に大塚、いいでしょう。私と共に大牧師へ来なさい。ここで審問できないの？性格ハンターってずる賢いからまた逃げられるかもよ。この私がいる限りどこにも逃げられはしないわ。それに性格ハンターの口を開けて自白させる方法は大牧師でのみ力を発揮するの。ふっ、時間ね。行くとしましょう。さあこちらへ。皆様、ここで降りましょう。あまり外を出歩かない身とはいえ、地下の様子は知っているつもりよ。どこに案内しているの？ここは大牧師ではないでしょう。申し訳ありません。球技が壊れてしまい、同点の入り口を特定できなくなってしまったのです。私も速やかに案内したいところではありますが、すぐに精査を止められる場所がここしかなく。超楽天、聞く限り安全な場所ではありませんか。残りの道は徒歩で行くとしましょう。ふっ。打艦の間、下床に道引きあり、船の進みが固くなり泥に足を取られる。泉州の牧さんについては聞いたことがあるけど、神業だって言われてる割に指を使うだけなんだ。うちがカスを数える時と一緒じゃん。はいはい、どうせうちは素人ですよ。あんたはクロートみたいだし、説明してみてくれる？念のため占ってみたけど、結果は今と同じ状況を示しているわ。あちらは性格で大変のようだし、今日中に精査で大牧師に着くのは無理ということでしょうね。はあ、私が座を離れて市内はどうなっているのやら。そうですね、フゲン様は大牧師にとって欠かせない存在ですもの。それならちゃんとしたシステムを作っておいた方がいいんじゃない？フゲンが休暇を取ったりしたら大変なことになりそうだし。内情を知らない部外者ということで、今の言葉には目をつむってあげましょう。私は先に行って審問に備えるわ。では。もちろん犯人は私が連れていく。これはケイゲンの指示でもあるの。あのね、気に障るかもしれないけど、あんたの将軍はカフカを審問するときにうちらも立ち会っていいって言ったんだよ。この私を何だと思って。一択千金、たとえ同点が崩れようと約束は守らなければ。まあ
動点が崩れる可能性なんてゼロに等しいのだけど、犯人の口を割るには特殊な手段を使う必要があるの。その手段は大牧師の機密であり、公表することはできない。申し訳ないけれど、それは理解して。ただこれだけは約束する。お前たちが来るまでは決して審問を始めないと。すでに部下に連絡し、兆楽天の広場でお前たちを接待するよう手配したわ。内務が整い次第、その者に大牧師まで案内させるから、もうしばらく待っていてくれないかしら。分かったよ、信じるから。また人を怒らせちゃったみたい。じゃあ次はあんたが言ってよ。なんか好感度下がることは全部うちがやってる気がする。あまり気にするな。フゲンさんは道理を心得た人のようだし、怒ってはいないはずだ。そうかな、冷たい人に思えたけど。そっか、そういう人苦手なんだよね。さあ、無駄話はここまでにしよう。大牧師の準備にも時間がかかるだろうし、この辺りを少し散策してみないか。イエーイ、さっき乗った星座も面白かったし、きっと兆楽天にも面白いものがたくさんあるよね。あそこが広場みたいだね。待ち合わせしてるような人はいないっぽいけど、近くを探してみる？お注射の時間よ。ほんの気持ちよ、気にしないで。助けてスワローグ。隠れろ。ベレシコーク。大丈夫。ベレシコーク。おやすみ。殲滅開始。叩きのめされて、ようやくおとなしく寝る気になったようじゃな。そこの小アッパと小娘、患者の情緒を安定させてくれたこと礼を言う。素晴らしい物理麻酔じゃった。物理麻酔、うちらそんなことしたっけ？そうじゃ。まあおかげでこの者たちは傷を負うことになったがな。全力で手当てをしてやらんと。まったく忙しくて手が回らぬ。この子どこから来たんだろう。パパは？おらん。じゃあママは？ママもおらんぞ。さては、わしが幼く見えるゆえ子供じゃと勘違いしておるな。とここは泉州じゃぞ。よその小娘が見た目で人を判断するでない。寿命族は輪廻ができるゆえパパもママも不要じゃ。わしは転生した時から医学の道に専念してきた。大
鑑定士の医師免許を持つ劣気とした医者じゃぞ。ベロブルグの子供たちは遊びに夢中になってたのに、ここの子供たちは患者を診察してるんだね。近頃のラフは安全な場所ではない。主ら、もし用事がないなら出歩くなでしょ。でもあんたたちの将軍に仕事を任されたから出歩かないわけにはいかないんだよね。ならもし主らに何かあれば、骨でも折れたりしたらわしが無料で見てやろう。わしを救ってくれた礼に。この泉州ラフでわしに見てもらいたい患者がどれだけおるか知らぬのか。抜け出すときにもっとたくさんの金を持ってくるべきじゃった。無駄話はここまでじゃ。患者の診察を遅らせるわけにはいかぬからの。ようじちゃん、さっきのちっちゃいお医者さん、雰囲気が周りと随分違ったね。ああ、俺も文献でしか見たことがなかったんだが、あれが寿命族なのか。文献には竜の末裔と書いてあったが、確かにその通りだったな。弱り目にたたり目だな。失礼した。俺は将軍。確かに泉州ラフを訪れ不当が解放ところで。そうか、わかった。皆様どうか落ち着いてください。体調が優れないかなお皆様には。大牧師の球技に一部の牧者と、もしかしてあそこにお知り合いでもいるのですか。では玉長の腕輪でと。分かりました。それではこちらにサインをね。疲れているとは認めたくありませんが。そこの嬢ちゃん待ってくれ。長楽天の民と龍女様を助けてくれて本当にありがとうな。あの方は探偵士の龍女白露様だ。さっきのこのことだよね。なんかすごく偉い人に聞こえるんだけど。天白氏の友人から聞いた。将軍様がラフの危機を解決するためによそから客人を招いたってな。見たところお前たちのことだろ。面倒をかけるつもりはないが、時間があったら地甲氏の勘がまで来てくれないか。長楽天について話したいことがあるんだ。